いる今日。あ、すごいちっちゃい子ヤギさんがいる。おはよう。ヤギさんおはよう。子ヤギさんがいるね。全然見ないし。気づいた。ヤギさんいるね。ヤギさんいるね、このちっちゃいね。レモンって何食べてんの？行くよ。行くよ。